ザ。こんにちは。はい。いや、2022年は、まあ、いろんな選手が入れ替わったりとか、まあそれは何トレード、トレード、はい、FA、はい、現役ドラフト、はい、まあそういうことがありながら、うん、まあいろいろ選手は動いたという、そうですね、まあ、そういうことか、はい、あ、まあそうだね、はい、でまた外国人も対談して新しい新外国人を取るとか、はい、あ、結構外国人をあらゆるところから取ろうとする、はい、今年とか2023年、まあ、結構多いよな、ね、まあ、外国人が不作だった昨年ね、うん、まあ、働いた球団というのが少なかったから、はい、そういう意味では外国人に動いたっていう球団もたくさんあったね、ありますよね、でも何も選手だけじゃないんですよ動いてるのは、ね、はいはい、そうです、監督、コーチ、あー、人事な、はい、今日はちょっとここにスポット当てていきたいので、なるほど、うん、森内さん、はい、人事を動かすっていうことはどういうことか分かる、うん、あの会社をもう新しくするっていうイメージですかね、あ、まあ、内部移動みたいなもんだよね、新鮮さを求めるというか、うん、はい、まあ、そういうこともありながら、ただうまくいってる、まあ、例えばオリックスだったりだとか、うん、日本一になったね、うん、セ・リーグを制したヤクルト、はい、そういうところはあんまり必要以上に動く必要もないよね、うまくいってるものを変える必要はないですもんね、と思うんだよ、はい、だからあんまり動かなくてもいい、まあ、例えば昨年、はい、DeNA がガッと動いたよね、うん、コーチ人事に98年の優勝メンバー、はい、生え抜きを呼び戻し据えたって、その結果が、まあ、最下位からの2位になったというね、はい、だから組閣ってすごく大事だと思うし、うん、あのそれによって選手の意識っていうのがどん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 変わってくるしね、はい、だからそういった意味で、まあ、動いた球団、動かなかった球団、はい、まあ、A クラスの入ってる球団はなかなか動かない、はい、ただやっぱり下位に沈んだチームは、うん、まあ、ある程度の組閣を考えて動いたというね、はい、まあ、これはやっぱこう普通の動きだよね、普通の動きだけど、はい、今12球団で実力が白昼してる、うん、まあ、そんな中組閣をこう変えてくる、チームの雰囲気を変える、まあ、もちろん監督が変わればさ、はい、まあ、阪神みたいに、うん、まあ、組閣もそれなりにちょっと変わってくるんだろうけどもさ、はい、それ以外 B クラスで今年ね成績が振るわなかったところはやっぱ組閣をするという、そうですよね、まあ、これはまあ当然なことだよね、そうですよね、はい、じゃあちょっとセリーグから見ていきたいんですけれども、はい、まあ、やっぱセリーグっていうとやっぱ B クラスの3チーム、まあまあ阪神が岡田監督に変わったから、まあ A クラスだったけどもね、まあ岡田さんのやりやすいようなまあ組閣を引いたということでね、まあちょっと高齢の人が多いんじゃないかという、まあ、年齢的にちょっと上がったのかな、まあでもその分落ち着いて指揮できるんじゃないかとか利点もあるし、やっぱもうどのチームもそうだけどもさ、うん、欠点と言われるね、はい、ところも出てくるけども、はい、まあ、岡田監督になったという組閣だけで、はい、俺は十分だと思うけどね十分、うん、コーチも岡田監督のやり方、教え方、うん、考え方を選手に注入していくという意味ではある程度年齢じゃないと理解できないと思うし、はい、だからそういった意味では、まあ、ある程度の年齢層を集めて落ち着いて教えていくという、はい、これはいい人事だったと思うよね、そうですね、あとバランスがいいなと思ったら投手コーチは一方で安藤コーチだったり久保田コーチと、うん、まあ、そうじゃない、あの若めというかそのバランスもすごく取れてるのかなっていう、うん、若いか、若いですね、安藤さんとか久保田さんってJFK とかのあの時代にやってたので、まあ、もう俺の中からもう年なんだけどいやいや、まあまあでも若いっちゃ若いけどな、まあでも組閣だけでじゃあどこが一番強いんだっていうことを言うと、はい、セ・リーグでは阪神かもわかるね、岡田監督っていうだけで、すごいですね、それはやっぱ岡田監督って3回目の監督だしさ、はい、だ経験豊富だし、うん、まあ、そこら辺がしっかりしておけば、はい、やっぱ大将がしっかりしておけば、うん、まあ、そこはこっていうのはあまり関係ないかもわからないけどね、セ・リーグでは、はい、巨人も一応巨人ね、はい、まあ、デーブとアーロが入ったけどね、はい、2人とも優秀なコーチだしいいとは思うんだけども、はい、まあ、悪くはないよ、悪くはないけど色が濃いというか、うん、はい、まあ、そんな感じがするんだよね、うん、だからこういう選手を育てる、こういう選手だったら大きく開花するとかさ、まあ、そういう選手の偏りが出るんじゃないかなっていうような気がするんだよね、
例えばデイブに細かい重信みたいなバッターをじゃあ教えられるかっていうとさ、いやいや、おかわり君みたいな素材だったら大丈夫ですみたいな、ちょっと偏りがあるけど、まあ、あそこは亀井がいたりだとか、阿部慎之助がいたりだとか、コーチがたくさんいるからね、だからそこら辺で迷いが出ることだけは避けないといけないよね。投手コーチは、まあ、あの桑田さんが2軍の方に行って阿波野さんが入ってくる、まあ、そうだね、はい、だから阿波野はどちらかというとリズムで行くタイプなんだよね。誰に従っていかなきゃチームはダメなのかっていうことをよく知ってる人間だからさ、やっぱ原監督を立てながら厳しいことも言っていかなきゃいけないし、まあ、そこら辺でどういうふうな伝え方をするんだろうっていうことはあるけどもね、はいはい、中日は、まあ、あの和田さんが入ってきたっていうところ、そうだね、まあ、和田はあのコーチングとしたら、はい、あの動画で撮ってるからちょっと見てほしいと思うんだけども、はい、組閣っていうほどの組閣じゃないよね。そうですね、うん、だからやっぱバッティングが良くなればいいなっていうだけで、はい、ベンちゃんが入ったから劇的に強くなるっていうことはまず考えられないよね、うん、打てるようになったなって思うけども、それが直結して成績となって現れるかというと、また野球ってそんなこともないし、はい、まあ、組閣というよりもこうポイントで入れたということだよね。カープ、はい、まあ、監督が変わったっていうのは、まあ、ピッチャーから野手の監督になった、まあ、ここら辺は新しい刺激にはなるんだよね、はい、その刺激になって、じゃあ誰が入ったかって言ったら、バッテリーコーチ石原が入った、はい、怖い人がいいんだよあのこう人間的に最高のやつだからね、はい、だからそういう意味ではやりやすいことは分かる、はい、まあ、ヘッドコーチに藤井が入る、はい、藤井は長くコーチ業もやってたし、うん、これもね、まあ、人間的にはいいんだよね、すごく。あ、そのなんか人間性がいい人が集まってるんですね。いや、あらい、まあね、人がやることだから、はい、やっぱこう人間性はね、うん、まあ、問われてしかるべきだし、はい、まあ、人間性がいい方がいいんだよ、はい、だけど情に脆いっていうところがあるからね、人がいい人って。そうですよね、だから試合で非常にならなきゃいけない時もあるから、そうなんだ、まあ、そこが心配で、はい、まあでもいい組閣だと思うよ。お、うん、ただ、まあ、広島という球団で、まあ、新しい血が入るっていうのは藤井が入ったけども、はい、もう少し厳しい血が必要かなって思うんだよね、うん、あそこはやっぱこう OB を大事にする球団で、うん、そういう人をつけるとすごく愛着があるんだよね、うん、広島に対して。だから勝負ということに対して徹しられるかどうか、はい、うん、まあ、愛情が深いっていうのはすごく大切なことなんだけども、うん、まあ、それをやっぱ成績につなげてほしいなって思うよね。そうですね、うん、ということを考えて、やはりセリーグの中で組閣だけを見たナンバーワンというか期待できるっていうところは、そうだ俺は岡田監督なんだよ、やっぱりね、やっぱり感じなんですね。岡田監督を据えたということだけでなんか完結しちゃうんだよ、そこは。やっぱ岡田さんのすごいですね。いや、俺の評価が高いだけかもわからないけども、俺は岡田監督がやると思うよ。まあ、ファンもそう思ってる方多いですからね、うん、じゃあセリーグの中では組閣、ね、キングオブ組閣は阪神、はい、だね、はい、じゃあパリーグです。まあ、ソフトバンクってあんまり変わり映えないよね。そうですね、うん、ソフトバンクはない、うん、まあ、オリックスもそんなにないよね、はい、日本ハム、はい、日本ハムが、まあ、飛距離と立山入れたという、はい、まあ、八木も入れたか、はい、うん、まあ、軸だよね。そうですね、だからやっぱりあれだけ広い、まあ、エスコンフィールド北海道がでの外野の守備っていうのも大変だろうし、うん、だからまあそういうところで飛距離が入った、ムード的にも飛距離っていうのは盛り上げてやったりだとか、声かけがうまい選手だけにね、うん、ああ選手っていうかコーチだけに、まあいいと。で、立山、まあ、昨年ピッチングコーチがいなくなっちゃった途中でね、まあ、立山っていうのは理論的な理論派だから、まあ、そこら辺で新庄監督とコミュニケーションというか信頼関係がもうバッチリなれば、ものすごい能力が高いコーチだよ、はい、で、八木、はい、これも阪神の時からね、うん、はい、知ってる間だからね、はい、だからまあそこら辺でのやりやすさっていうのはあると思うけども、どうなんかな、おあ、どうそうか、うま
く回ればいいなっていう、うん、まあ、新庄野球っていうのを理解してうまく回ってくれれば、はい、まあ、すごくスムーズにいく組閣だとは思うけどもね、はいはい、西武はね辻監督の後の継承があるんで、はい、そんなには変わってないよね、はい、監督は松井和夫さんに変わって、だからポジションがこう変わっただけで、はい、ヘッドコーチに平石とかね、はい、まあ、そんなに変わり映えしないよね、うん、まあ、一番動いたっていうのは、はい、やっぱロッテだよ。あ、ロッテもそうですね。ヘッドコーチにクーラー、はい、クーラーさん、はい、クーラーが入り、うん、でピッチングコーチにデニー、黒木さんですね。デニー、黒木、はい、なんでデニーって言うの、なんか相性ですね。まあ、黒木が入って、はい、で村田氏周一が入って、入りました。で金子が作戦かなんかが入ってみたいな、はい、その分野分野のスペシャリストが入ったよ。だから俺一番面白い組閣をしたっていうのは、はい、球団も関係なく、うん、分け隔てなく、はい、重要なポジションは OB で固めて、うん、っていうのは人事ができたのが吉井ロッテだよ。おー、いやだからこれだけ組閣をするっていうのは、はい、選手の立場からするとすごい新鮮味があるんだよね、うん、で耳新しいことを言ってくれる、それっていうのはすごくこう吸収しやすいんだよ、はい、毎日同じことばっかり何年も聞かされるよりは、はい、だからパッと入って1年目の時にスッと違うことを言われる、スッと入るんだよ、やっぱ緊張感もあるし、だからそういった意味からすると来年のロッテは面白い。おお、まあ、選手もその新鮮味があってそこに乗っかっていきやすいし、ね、スペシャリストを呼んできたなって。ね、まあ、巨人もね、はい、まあ、鈴木だとか足のスペシャリストを入れたりだとか、はい、ちょこっとスペシャリストがいるにしても、はい、やっぱロッテのスペシャリストっていうのはすごくいいなと思ってね。これはね、なんでいいかっていうとやっぱ新鮮味がいいんだよ、うん、監督に就任して初年度優勝する監督ってあるでしょ、はい、これはねやっぱ新鮮味なんだよ、うん、で新鮮味と緊張感がプラスされて勢いになるっていう、調子が良かったら、はい、うん、それで乗り切るんだ、うん、でも2年目以降ダメになっていくチームってあるでしょ、はい、あれ1年目であんな優勝したのに2年目になってダメっていうのは、うん、やっぱ慣れが出てくるんだよね。だから吉井が勝つとしたら来年だよ。おお、いわゆるまあ23年のシーズンってことですね、うん、この組閣はやっぱこうガッと変えたし雰囲気もいい組閣をしたなと、うん、ただ違いが知りたいのが、その前の年に中日はガラッと変えて立浪監督で組閣も新しくなった、でも結果が出なかったけれども、だから選手がいなかった。選手もいなかったし、まあ途中ガラッと変えた組閣をしたっていうのがポロッと一人かけたりとかしたでしょ、はい、まあ、ああいう風になる、なると、はい、失敗みたいに思っちゃうじゃない、勝手に周りが、はい、まあ、そういうことは余計だったなと思うよね。あと例えばコーチ経験があるなしとかっていうのも大きい、ね、うん、まあ大きいけども、うん、やっぱ能力だよねそれはね、うん、その人が持ってる、はい、能力も高い人がロッテには入ったし、はい、で愛情深いチームを今まで支えてきたみたいな、選手の時に支えてきたっていう人も入ったし、はい、他から来て苦労して力を貸しましょうって、うん、だから吉井の人脈だよ。でもねこの神通力ってのは俺1年しか持たないと思う、はい、だから1年目に勝てなかったら2年目はもっと苦労するって、1年目に勝ったら翌年もいいかもわからないけども、はい、やっぱり来年が俺はロッテが勝負だと、この組閣を引いたんだったら2023年、うん、ロッテは何が何でもやっぱり超優勝をこのメンバーでしておくということが、外国人が打者のね、はい、揃ってきたら優勝する力を持ってるよ、はい、佐々木朗希もいれば美馬もいるみたいな、まあ、ピッチャーはある程度投げれる選手がいる、はい、ホームランが少なかったからね。そうですね、だからそこら辺で村田を持ってくる、もう納得いくよね、まあ、適材適所にコーチングをっていう弱いところに、うん、そういう意味では俺ロッテの組閣を聞いた時に、うん、ああ来年いいなっていうふうにはすごくスッと感じた、うん、じゃあ12球団で一番組閣キングオブ組閣は、うん、ロッテだな。ロッテ、これはね監督を変えるタイミング変わった、うん、それで組閣をしたという、まあ、これがマッチしたからね、うん、監督が変わらないのに組閣を全部入れ替えたのに
こんなありえないからさ。まあそうですね。ないですね。監督が責任取るんじゃないのって思うじゃない。はい、全員いないよみたいな。下に責任取らせたんだ。そう。動いたっていう組閣の中で言えば、まあ監督も変わる、はい、そのタイミングで組閣も変えた、はい。ここら辺はやっぱロッテは新鮮味があって、うん、スペシャリストも呼んでるし、はい、非常にいいなと思うよね。でやっぱジョニーとかハートがあるしさ、うん、ね、まあ福浦なんてロッテにものすごい愛情あるだろうし、はい、で村田っていうのはいろいろ渡り歩いてあれだけの実績ありながらいろいろなところを経験して苦労人だし、はい、で金子っていうのはやっぱ日本ハムの頭脳だったしね、うん、そういったスペシャリスト、はい、苦労人熱い人、うん、ね、愛情のある人、そういうのが入ってこう結束していけば、はい、俺もいいチームを作るというふうに、まあ、信じてる。はい、まあ、2023年ちょっとロッテ、はい、今注目して皆さんぜひ見てみてください。はい。